階におります。はいです、動いてます。前の方に続いてください。シャンシャンが低い位置にいますので、シャンシャン前行きましたら、大人の方、背の高いお子さん、しゃがんでお願いします。後ろから見えませんので、しゃがんでお願いします。後ろの方は前の方に続いて歩きながらお願いします。はい、総理。はい、僕もしゃがんでお願いしますね。はい、ありがとうございます。数枚取れましたら、前列の方は次のパンダに移動です。はい、シャンシャンとても低い位置にいますので、大人の方はしゃがんでお願いします。シャンシャン前行きましたら、しゃがんでお願いします。数枚取れましたら、次のお進みください。はい、ごめんなさい。はい、シャンシャン前の大人の方、ごめんなさい、しゃがんでお願いします。後ろの方は前の方に続いてください。
できなかったね。